はい、どうも皆さんこんにちは、まさかぜです。いつもありがとうございます。今日はですね、こちらの動画の、最新版ということで、今ね、増えて仲間が増えて生き物80匹に以上ですねになりました。はい、多頭飼育80匹以上のと暮らす、まあ、古い戸建てなんで余計に電気代かかるんですけど、電気代ガス代の公開をしたいと思います。前回はそこまで寒くない前回はそこまで寒くなかったですよね。本当にそんな中で2万4000円以上ね、まあ詳しくは前回の動画でお話をしてます。いやー本当にね、それでヒヤヒヤしてたんですよね。正直言うとヒヤヒヤしてた中で、今回の電気代はなんと33,636円です。いやーこれぶっちゃけね、前の家よりもあれなんですよ、家賃よりも高い。いやーそれでガス代ね、前回はまあそんなびっくりするほどの金額ではなかったんですけど、ね、こちらが18,900円、こう上がりましたね。ね、前回の動画との差額がもう電気代だけでも1万円近く違いますね。でガス代も上がってるから1万円以上で、そうですね、それ以外に気になる出費といえば動物病院、まああの公開はね全然まだまだしてないんですけど、まあちょっとね今後その動画が多くなるかな、動物病院に行って、まあ、その後のまあ日々の記録、それは今後ね動画で皆さんにお伝えしていこうかなと思うので、でまあ正直言うとあんまり見たくないっていう方はねもう嫌になるかもしれないですけど、それが今後続けます。で、まあ、そのまあちょっとだけね、どうやったらいいんだろうな、まあ、人が離れていくとは思うんですけど、よかったらまあその、まあ、ちょっとね見たくないよって方はスルーしていただいて、でまあ2週間ぐらいかなは、まあ、その1日に1本日々の、まあ、良くなっていく様子の、まあ、記録をお届けします。それでまあスルーしていただいて、ずっと2週間丸々見れないのかっていったらそうじゃなくて、まあ、ショート動画とかね、ちょっとした通常動画だったとしても短めで、ウサギたちのね何かしらこう運動してもらってる様子とかね、そのまあほんわかする動画はね、まあ順次ね出していこうと思います。まあ1日1本できるかどうかわかんないですけど、ショート動画だったらいけるかな。はい、なのでまあそれ以降はまたいただいたもののねレビューとか、年末年始に購入したものをね食べていくの様子とかもねお届けしていきますので、よければ引き続きよろしくお願いいたします。で電気代ね次回出します。先ほどまあお部屋の改造した様子をねお届けしたんですけど、撮影したんですけど、まあその様子もぜひお楽しみに。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。かわいい、かわいいしかない、かわいいの塊だね。さあ今日はちょっとね動画の最後までご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。他にもたくさん動画を出してます。そして他のチャンネルもですねいくつかやってますので、よければ概要欄のリンクからご覧いただけたらと思います。こちらにね画面に出ている動画もチャンネルもおすすめですので、ぜひチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。